世の中は強固なもので、あんなことがあった翌日も当たり前のように太陽が昇り、当たり前のように朝がやってきた。いつも通りの風景、何もかもが寸分の狂いもなく同じだった。美佐子さんのぬくもりも世界を変えはしなかった。現実とはこういうものだった。つまらなくて、当たり前で、変わらなくて、ただただ退屈に、強固に繰り返される。僕はそんな世界を取り戻そうとあがいた。リカと一緒にいた時の気持ちを思い出そうとした。何もかもうまくいくって思えたんだ。どこまでもどこまでも歩いていけるって、リカと一緒ならできるって感じたんだ。でも今は無理だった。全て僕の手の中から滑り落ちてしまった。自らのバカな行いで、愚かな瞑想で、それは失われてしまったのだ。床を這いずり回ってかき集めても、かつて持っていたものの100分の1も拾い上げることはできなかった。なあ、誰か助けてくれよ。誰でもいいよ、何でもいいよ。なあ、どうしてこんなことになるんだよ。助けてくれよ、お願いだ。おう、江崎、どうした、こんな屋上で。夏目先生、いや、別に、その、散歩です。そうか、散歩か。はい、散歩です。よっ、昨日は大変だったな。お前が何をどうしようが知ったこっちゃねえけどな、谷崎の言ったことだけは守れ。理科には悟られんな。絶対体に影響が出る。何があってもごまかせ。それがお前の責務だ。いいな。分かってます。嘘つけ、分かってねえくせに。でもまあ、お前なんて虫みたいなもんだからな。虫の小さい頭でせいぜい考えろ。だよっ。何やってんですかそれ。目の粗い生地にピンセット使って刺繍したりして。あ、これか、訓練だ。訓練？刺繍じゃねえぞ、手術のだよ。こうやって指が動くようにしておかないとすぐに錆びついちまうんだ。理科な、手術を受けるんだと。え、この前の発作がきつかったから延期を検討したんだ。体が負担に耐えきれるかどうかわからなくなっちまったからさ。ただ延期したら下で、今度はもっと大きな発作のリスクがある。手術を強行するのがいいのか、延期するのがいいのか、俺たち専門医でも判断できないくらい微妙なんだ。そんな。だから理科のお母さんに預けたんだよ。どうするか決めてくれって。そしたらお母さん、理科に聞くんだ。あんたはどうしたいって。そしたら理科、やるって言ったんだよ。行きたいからやるって。長い付き合いなんだ。あいつが小学校の頃から知ってんだ。昔からああいう性格で、強がりで、本音は全く言わなくて。本当、子供の頃から強情な子だったよ。俺も随分泣かされたもんだ。だが初めて聞いたよ、あの子が行きたいなんて言ったの。初めて聞いた。理科を、どうかお願いします。うん。
リカちゃんの手術さ、今日の昼過ぎからだよ。そうですか。大変な手術になるから、終わるのは夜になると思うよ。そうですか。ここ数日前から病院内で何人か見知らぬ医者を見かけるだろう。夏目はさ、腕がいいからさ、連中夏目の手術を見学しにわざわざ来たんだよ。そうですか。雄一。はあ、もう春だね、雄一。はい。ごめんね、悪かったよ。何のことですか？写真さ、あんたの写真一枚もらったんだ。写真？あんたの家に行っただろ。その時アルバムから一枚だけ失敬したんだよね。あんたが飲み物取りに行ってる間にさ。あの時。あんた、リカの小さい頃の写真見たい？見たいです。そうだろ。そういうもんだよね、リカだって同じだからさ。それでね、悪いとは思ったんだけど、写真リカにあげたくてさ。あんたが笑っていたやつあっただろ。お父さんの足にへばりついてさ。ああ、これをあげたらリカは喜ぶだろうなって思ったら、手が勝手に動いちまってさ、ごめん。リカね、喜んでたよ。ずっと写真見てニコニコ笑ってんの。あの子があんなに嬉しそうな顔するの初めて見たかもしれない。え？いつまでも見てるからさ。ほら、からかってやるつもりで顔赤くなってるよとか言ってやったんだよ。そしたらさ、リカ、うんってうなずきよってさ、そこ恥ずかしがる場面だろって突っ込みたかったんだけど、突っ込めなかった。だってほんと幸せそうだったんだもん。うんってうなずきながら写真を見続けてた。なんかさ、やっぱ特別なんだよね、そういう気持ちって。誰にでもあることだし、ありふれてんのかもしれないけど、やっぱ特別なんだよね。まあ、なんていうか、まあそういうことだよ。あの、ん？リカにその写真渡したのいつですか？え？確か次の日だよ、あんたん家に行った。ねえ、蓋を開けるつまみってこれじゃない？あ、本当だ。どうやったんだよ。わかんないけど、これひねってみたの。あ、どれだよ。ほら、これ。へえ。あ、なるほど、ちゃんと開く。すげえな、リカ。へへー。じゃあフィルムを入れるか。それで撮れるようになる？なるよ、いっぱい撮ってやるよ。ほんと？リカ、なんであんな上機嫌なんだろう。何かいいことでもあったのかな。あの日だ。リカ、持って行ってるんだ。え？あんたの写真、手術に。雑菌が入るとやばいからさ。卑怯だよ、リカ。ビニールパックを消毒して、消毒して、勝手に僕の写真を見やがって。手術の邪魔にならないように。それでニコニコ笑って、なんで機嫌いいんだよなんて尋ねても全然教えてくれなくて。なあ、ずっと思い出してくれてたのか？
僕と父親が写ってる写真を思い出して笑ってたのか。リカ、卑怯だよリカ。